さんこんにちは、ひかるです。今日はマムズタッチっていう韓国の、バーガー屋さんが、日本に上陸したということでですね、ちょっと話題になっていたんですけれども、そちらのバーガーがですね、チキンを使ったバーガーがメインだということで、私チキンとっても大好きですし、バーガーっていうかジャンクフードっていうのもとっても大好きなので、ちょっと今回はそちらで購入したものを食べていこうかなと思っております。それでは行ってみましょう。 Let's start ヒカルチャンネル。一つ目、こちらポテト。やはりジャンクといえばポテト、大好きなんですね、私ポテト。で、マブズタッチさんのポテトはなんかケイジャンフライドポテトっていう名前で、なんかもしかしたらちょっとスパイスがかかってるのかなっていう感じで食べてみたいと思います。いただきます。ちょっとスパイスでも辛くはないかな。ケイジャンって言ってるだけあって、そういうののスパイス味がついたポテト、これはこれで美味しい。なんか今までバーガーショップでケイジャン味のポテトって食べたことなかったけど、美味しいです。ちょっとカリカリしてる、多分揚げたてはもっとカリカリしてると思うんですけど、持って帰ってくるまでに結構時間が経っているので、ちょいしなの状態で今皆さんの前で食べてるんですけど、それでも全然美味しいです、このポテト。後からちょっとピリが響いてくる感じはありますが、はい、ちょっとぐらい辛いの大丈夫だよっていう方はいけると思います。はい、少なくとも、カレーの中辛とかを食べれる人は全然辛くないと思います。はい、そんな美味しいポテトでした。続きまして、サイバーガー。はい、多分これがスタンダードのバーガー、マムズタッチのスタンダードバーガーなんですけれども、こちらがチキンのサイ、チキンのサイの部分を使っているバーガーということで、わあすごい、すっごい分厚肉、ソースとピクルスとレタスかな、多分が入ってる感じです、見た目的には。じゃあちょっと食べてみます。でかっ。ちょいピリ辛です。ちょいピリ辛、何がピリ辛に味付けされてるんだろう、ソースかな、チキンの多分味付けがちょっとピリ辛ですね。わあ結構ピリ辛、辛さに耐性のない人はちょっと危ないかもぐらいの辛さがあります。でもチキン結構分厚いしサクサクだし、歯切れがいい感じがします、とっても。でなんかピクルスの酸味がこううまいことちょっと爽やかにしてくれて、これ結構美味しい。でもちょっと辛い、チーズサイバーガー
ということで、さっきのサイバーガーにチーズが入っているバージョンだと思います。ソースとかも違うのかな。ここにチェダーチーズのような溶けてるチーズが見えています。じゃあちょっとチーズバージョン食べてみましょう。いただきます。玉ねぎも入ってる口汚なチーズめっちゃ濃厚です。この入ってるお肉自体は多分一緒で、でソースも、あでも下もチーズソースっぽい。なんかさっきのサイバーガーに入ってたソース以外のチーズの部分がめちゃめちゃ主張してる。濃厚系のチーズ好きな人は好きだと思います。ちょっとチーズで辛さも若干マイルドになる気がする。うん、チーズも美味しいです。ヒカルチャンネル、今回買ってきたのはさっき食べた2つで、なんか他にダブルサイバーガーっていうやつと、あとプルコギバーガーっていうビーフパティのバーガーもあったんですけど、今回は、はい、私が全部食べますので、はい、2つが限界かなということで、バーガーは2つにさせていただいたんですけれども、サイドメニューの方でポテト以外にチキンっていうのがありまして、骨なしチキンね、そちらを買ってきました。うわー、見て見て見て、めっちゃ美味しそう。1個がでかいです。というわけでちょっと早速、これはフライドチキン。うわーでかっ、ちょっと待って、でかいな。いただきます。あ、めっちゃサクサク。うん、バーガーに挟まってる味付けと同じ、チキンと同じ味付け、ちょい辛ですね。ベースが漬け込んでるタレとかのベースが多分ちょっと辛いんだと思う。うん、でも美味しい。これはこれで、はい、なんかバーガーまではちょっと今はっていう方とかいいかもね。2ピースから買えます。2ピース4ピースっていう選べて、そう、プラニピースチキンにですね、あと2つフレーバーがありまして、さっきのはノーマルプレーンの味だったんですけれども、こちら醤油ガーリックみたいな味のやつ、多分どっかに名前出てますすごい香りがもうさ、醤油の香ばしい香りとガーリックのあのガーリックの香りしてます。はちょっとソースがさ、とろみがありますね。うん、なんか若干蜂蜜も入ってるかもしれない。うん、これは結構甘辛が好きな人、甘辛？醤油系の甘辛が好きな人で、ガーリック結構効いてるので、この店に行く後に予定がある人はちょっと気をつけた方がいいかもしれないぐらいのガーリック感もあります。はい、でもすっごく美味しいです、ただピリ辛には変わりありませんというわけで次のフレーバー行ってみましょう。最後のフレーバーはこちら、ヤンニョム。正直このヤンニョムの甘辛の辛の部分いけるかな、ドキドキっていう感じなんですけれども、ちょっと挑戦ということで食べてみたいと思います。うん、おー、
割と辛い、うん、けどあのやっぱ甘い部分もあって、これは、うん、ちょっと辛めに自分は感じる、うん、やっぱあの唐辛子の感じがちょっとあのきますね、うん、ただあの美味しいと思います、うん、うん、後味もさ悪くないです全然。はい、ヒカルチャンネル、今回はマムズタッチの、商品を食べてみようという回だったんですけれども、感想全体的にちょっとピリ辛、うん、なので、辛いもの苦手だよっていう方は、ちょっと、ご一行いただいた方がいいかもしれないんですけれども、でもピリ辛ぐらいは全然大丈夫だよっていう方は、あの全体的にとても美味しいので食べてみるのもありだと思います。東京に来た際、渋谷に行く際などはですね、ぜひぜひ、行ってみてください。今そんなに並んでないのかな、あの自分が隙間を縫って行った時はですね、多少っていう感じで、はい、全然あの大行列とかではなかったので、うん、あと予約できるらしいです、店内で食べる時予約できるらしいので、それで予約して行ってみるのもいいかもしれませんね。はい、というわけで、今日はこの辺にしたいと思います。チャンネル登録、高評価、コメントたくさんお待ちしております。ではまたお会いしましょう。バイバイ。